Hi guys, Ryuchell です。今日はですね、念願のロリータボーイメイクしていきたいと思います。何か YouTube でやってほしい企画ありますか?って言った時に、ロリータの男の子版のメイクとか、なんかそういうのを見てみたいなっていう風に言われて、確かにそういう系統って珍しいし、僕原宿大好きだし、ロリータファッション大好き、ゴスロリ大好きなんですよ、実は。原宿歩くたんびに、あー可愛いってすれ違うね、ロリータガールズのこと素敵って思ってたりとかしてたんですけれども、やってみようと思って今日はちょっとビデオを回しております。最後までぜひ楽しんでね。どうなるんだろう。マジでどうなるかわからなさすぎて、ラフォーレの地下に結構ロリータっぽいゴスロリっぽいお洋服がたくさん売っているショップが入ってるじゃないですか。そこに初めて行ってみたんですけど、夢のようだった。なんか店員さんもみんな素敵、優しかったし、なんか違う世界に行ったみたいで、やっぱ原宿って奥深いですよね。いろんなファッションの人がいて、最近はやっぱり K-POP っぽい韓国っぽい人も多いですけど、やっぱり楽しいね。あ、なんでそのショップにいたかって言ったら、やっぱり服も大事になってくるじゃん。だからお洋服を調達しに行ったんですよ、さっき。毎日投稿始まってから、僕メイク動画これ多分2本目になるかな。ホテルでのメイク動画1本目のやつあったと思うんですけど、それで初めてこのヒゲ剃り使ってみたんですけど、やっぱいいわこれ。本当に重宝してます。そしたらまずはヒゲを隠していくんですけれども、いつも通りこのセザンヌのシェーディングスティック01番のフェイスカラーと、ナーズ使っていきます。ナーズラディアントクリーミーコンシーラーの1245番を重ねて塗りながら、ニキビとかもね、隠したいところ、ヒゲとかね、隠していきたいと思います。なんかね、クマとかも一緒にもう隠しちゃってます。なんか僕青クマができやすくて、青ヒゲもあるじゃん、青大好きな人みたい青ひげも青クマも、青を隠すって意味ではやっぱり赤っぽい茶色のコンシーラーとか、そういうのがやっぱり結局隠れやすいので、でこれ重ね塗りしていくね。同じ隠し方でひげとクマ隠しています。で最近この小鼻のここのここを意味もなく隠してる。そしたらなんかこの鼻の横が綺麗にカバーされてると、なんか印象が全然違うというか、ハイライト効果とか、ここは肌綺麗に見せたいなっていうところには、特別めっちゃ隠したいとかじゃないけど、コンシーラーを重ねるとか、そういう感じでしてます。ちっちゃいブラシでちょっとヒゲを今日は隠していって、今日ね、僕めっちゃ白くしたいんですよ。やっぱロリータというもの色白でしょ。おでこはね、やっぱり僕やっぱ外国人の血が入ってるからなのか、表情が豊かすぎるのか、何なのか分かんないんだけど、ここにねシワがうっすらできてきたんですよ、若いくせに。もう軽く乗せてあげるくらい。シュウエムラのファンデーション、アンリミテッドグローフルイドファンデーションを使っていくんだけど、今日ちょっとこれ手で塗布していく、ナチュラルにつけたいんだけど、このね、シュウエムラのグローのファンデーションめちゃくちゃよくって、こんな感じでねつけていくじゃん。手でつけていくとめっちゃ綺麗になるの、このファンデーション。感動した。なんかあんまりさ、ファンデーションってさ、やっぱブラシを使ったりスポンジを使ったりとかしてやっていって重ねていってたんだけど、シュウエムラのこのシリーズのファンデーションは割と僕手の方が馴染むし、綺麗にナチュラルにつく。あんまり僕ファンデーション手で塗らないんですよ。このファンデーションは手がいい。僕はね、みんなちょっと試してみて、なんか感想聞きたいな。よし、こんな感じでいい感じのツヤ感と綺麗な感じになってくんだよね。で、そしたら今日めちゃくちゃ使いたかったやつ、ロリータメイクじゃないですか。そうそう、こういう時に使うんだよっていうようなアイテムがあって、このね、じゃん、
これ見えてるかな、これじゃん、パッケージが何これって思うぐらい可愛くない？マリー・アントワネットかな私みたいな気分になれる。ミラノコレクションフェイスアップパウダーおしろいって書いてます。もう本当にそれぐらい白くなるんだと思う。で見て、開けた時もすごいテンション上がるんですけど、なんか可愛くない？じゃんみたいな。あ、天使いるの見える？めっちゃ可愛くないですか？でこれなんかちょっとラメが入っててすごい可愛いの。みんな知ってると思う。なんか薬局とかで急に高いなんかフェイスパウダーとかが置かれてたりとかするの分かる？それで僕すっごい気になってたの昔から。なんかそれこそ僕セフォラとか海外コスメ大好きだったり、日本のコスメあんまり使わなかったんですけど、それこそみんなが使いやすいものを YouTube でやるからには紹介していきたいな、分かっていたいなと思って、これに目が入ってきてやっぱ使ってみようと思ったら、一回やってみたらめちゃくちゃ良かったので今日はちょっと紹介したい。これね、あ、もうおしろいって書いてるほどあるわってぐらいすっごい白くなるの。だからめちゃくちゃ白くしたい人とかにおすすめで、だけどキラキラするというか肌が、おしろいでめちゃくちゃマットな感じでカバーはしてくれるんだけど、キラキラが入ってるおこげでそこまでおしろい感がないというか、ほらなんかすごい、なんかなんて言うんだろう、韓流アイドルみたいな肌に仕上がる。あんまり韓国ドラマとか見ないんですけど、僕韓国ドラマとか見てる時にメイクに気になっちゃって、すごいフェイスカバー乗せるなとかやっぱ国によって全然メイク違うなって思うぐらい、もう日本の女優さんとか俳優さんとかっていかにナチュラルにメイクを見せるか、本当はやってるんだと思うけど、いかにナチュラルに見せるかっていうのがすごいあると思うんですけど、もう韓国の女優でも俳優でも絶対にファンでそれ塗りすぎみたいななんかすごいフェイスカバートップするじゃんって思ってたのね。でもやっぱ綺麗じゃん、カバーされてるから、そんな感じになる。でも今日ロリータメイクだからそのぐらいがいいんですよ僕。ちょっと首が黒すぎるか、首にもやろうそんな感じでフェイスカバーとしました。綺麗じゃない？めっちゃ綺麗になるのこれ。眉毛いろいろ見たんですけど、焦げ茶みたいな人が多いんですよ、なんかロリータの方って。焦げ茶迷ってるんですか、いろいろと。まあ焦げ茶、今の見て分かったと思うんですけど、僕 YouTube 撮りながらコスメ決めてるので効率あるみんな多分これを使うって決めてやってると思うんですけど、普通に家にあるコスメなんかこういうのに入れてて、こういうのの中からもうこれにしようって決めてるから、このね MAC のフェイスパウダー、ミネライズスキンフィニッシュナチュラルのダークっていうお色味、結構色味が茶色いんだけど、これでちょっと一回眉毛を描いていきます。眉毛は結構まっすぐに描いていきます。眉毛めっちゃまっすぐに、でこの最強眉マスカラ、アナスタシアビバリーヒルズのティンテッドブロージェルで眉毛の色を描いていきます。こんな感じでなじませていく感じかな。これね結構色変わります。僕黒い眉毛なんですけど、このぐらい色が変わるので。でちょっと眉毛足りないなっていうところに、僕濃いめのブラウンを今足したんですけど、アネリアナチュラルのアイブロウペンシル、僕がいつも使ってるやつです。それでちょっと眉毛を足してあげる。こんな感じ、ちょっとまっすぐめに描いてみました。でちょっとハイライトとかもつけようか今迷ってたんですけど、ちょっとマットな感じで全体的に仕上げてもいいかなって思ったので、今日はハイライトはいいかなって思ってます。アイシャドウどうしよう、アイシャドウちょっと全然思いつかないから、チークから塗っていいですかチークは、セザンヌのナチュラルチークの16番使っていきます。
もうなんかこれでいい気がしてきたんだけど、これで終わっちゃダメだよね。涙袋描きます。結構ね濃いめに描こう。結構濃いめに描きましょう。なんて言ったってロリータボーイメイクじゃないですか。アイラインとかどんぐらい出していいのかわかんない。濃いめに描いた。ちょっとこっち、僕ね顔が出来上がってるんだよね急に顔が出来上がっちゃってるから、こんな嫌な YouTuber いる？メイクしてる途中にさ急にさ、でも僕元がいいからこれだけで終わりなんですみたいに言う人いる？何僕性格悪？でも本当なんだよね。ちょっと元がいいから。イヴ・サンローラン、イヴ・サンローランのルージュボリュプテ社員ナンバー83番。これ期間限定かなんかでめちゃくちゃ可愛いデザイン。星かな、星だよね。星かなって星以外なんか何があるんだって感じ。アイラインを塗ってみてアイシャドウを決めてみる。アイラインは、マサカツバサさんのコージードーリーウィンクマイベストライナーの濃密ブラウンっていう色味です。本当にナチュラルに塗っていきます。いつも切開とかもするんですけど、まあ別に切開もせず、ちょっと垂れ目かな。これね僕本当に描きやすい。このアイライナー神様。うん、今アイライナーだけ塗りました。このままではナチュラルすぎるので、なんか YouTube でメイクをさせてもらってるのに誰でもできることしてもダメだと思うので、僕ね前1000円以下でできるプチプラメイクで使ったアイシャドウが残ってて、セザンヌのエアリータッチシャドウなんだけど、ここのこのね茶色い部分をちょっと塗っていこうかな。ちょっと乗せてさっき引いたアイラインをこの茶色いアイシャドウでぼかしていくイメージ。目のすぐ上のあたりで、一重の方とかは目が開けた時にこの色が埋もれちゃったらもったいないので、目が開けてもしっかりちょっとほんのりわかるぐらいまで上まで塗って大丈夫だと思います。目が開けてもそこまで埋もれないよっていう方は目の際をイメージして、目の際って言っても本当に際だけに塗ると難しいというか痛いと思うので、イメージ目の際の上に塗ってる気分でって感じかな。ちょっと変わったね。ついでにこの茶色結構ナチュラルなのでノージシャドウも描いていきます。もうね感覚結構濃いめに描こうかな。うん、オッケー。最後にこの円盤東京、円盤東京か、このキラキラ、マルチグリッターカラーをなんかアイホールとか、まあ、これは手のひらで、あ、手の指の腹で手のひらってこうなっちゃうこの目頭のところとかちょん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 とかして 目を囲むイメージ。目の下とかも塗っていって、うん、完成かな。これでちょっとやっていきたいと思います。ということで完成しました。どうですか、ちょっとロリータボーイ風になんかいろんな層からモテそう。じゃん、こんな感じのお洋服を着てみて、全身のお洋服も載せておきますね。こんな感じです。かわいい。なんかこういう、でもなんか男の子だけどこういうアイドルいるよね最近。ちょっとね髪は内巻きにして、昔のペコリンみたいなでここもちょっと内巻きにくるりんってしてみました。はい、なんかリボンがついてて、もう本当に僕のなんか想像してたロリータボーイって感じ。もうこれで厚底履いて原宿歩きたい、楽しそうってね、ドキドキする感じの、うん、はい、という感じで、うん、満足かな。
なんか見て、網タイツなんて履いてみたの。網タイツ、あ、網タイツまで履いてみたんだ。すごい楽しい。こんな風なね、よいしょ、あれ、こんな風な感じのズボンと一緒に合わせてみて、こんな感じ、かわいいですか。おっとっと、こんな感じになりました。ということで今日はですね、メイクはまあとにかく気をつけたのは眉毛をまっすぐで、チークを塗るで、リップも赤目で統一させるで、とにかくお白いみたいに肌を白くするってことを意識しました。だから若干僕本当はこんな肌じゃないので首との差が気になってキモいんですけど口悪いなんですけど、まあそういうのを意識しましたって感じかな。でベレー帽も合わせてみました。こんな感じです。はい、ということで今日は見てくださってありがとうございました。またね。